みんなの前でいつか歌いたいなってずっと思ってたの。それが今日だったんだね。もう、ライブは中盤となっておりますが、引き続き楽しんでいただいてますか？僕らしいキャット様をまだまだ堪能していってね。ちなみに、すいません。次のゲストは、あの方です。